で私の本の最後に「あるを尽くして」っていう言葉があるんですけど、これ長野県で言われる言葉なんですが、長野県の方言ではないんですね。ここ2、30年で言われるようになったんですけど、宴会が皆さん宴会、最近はコロナでないと思うんですが、宴会になった時に中締めになってもまだテーブルの上に鶏の唐揚げとか残ってますよね、食べ物がたくさん。そうすると長野県では今一回中締めで閉めますが、皆さんテーブルの上にまだ食べ物残ってるのであるを尽くしてくださいって言うんですね、宴会の中締めの時に。でどういう意味かっていうと、テーブルの上のものを全部食べてくださいっていうことなんですけど、でキリンビールのポスターがありますけど、キリンビールの方が長野支社に赴任してきて他の会社の経営の方と一緒になる機会があったんですね、長野県で。長野県に赴任してすぐに。で宴会に出て最後の方になったら司会者の人が「じゃああるを尽くしてください」って言った瞬間にみんな座ってバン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 ものを食べ始めたんですね。一体何なんだろうって「あるを尽くして」って言って聞いてみたら「あるを尽くして」っていうのはそこにあるものをちゃんと食べましょうって意味ですって言って、でそのキリンビールの長野支社長の方はとっても感激して自分のポスターに「あるを尽くして」っていうキャッチコピーにしたんですね。これキリンの中で長野県のところで主に伝わってたんですけども、やっぱり私は「あるを尽くして」っていう言葉はすごくいい言葉だと思っていて、で実際に長野県は生ゴミの排出量が日本で一番少ないんですね、5年ぐらい連続で。やっぱりすごくゴミを出さないように県民として気をつけてるんですけども、分別もすごい大変です、これはこうっていうのでね。でもやっぱりこれから資源があるとかないとかの問題ではなくて SDGs を意識して経営をしていくときに、新たな価値を創造するときに本当に今持っている自分の資源が本当にあるを尽くしているのか、新しいことをなんか求めてやることも大事ですけど、今の持っている資源をうまく活用しているかっていうことを意識するためにも、本当にあるを尽くしているかっていうのを今一度考えるっていうのがとても大切なことだと思ってます。ちょっと皆さんも朝礼の時とかで「あるを尽くして」の背景とかをぜひ従業員の方にお話しいただきたいと思います。